今からコールマンのショックコードを外してみたいと思います。まず伸ばしきって一番端を外して思いっきり引けるだけ引いて、もう引けないかなというところで何かしら固定します。固定の方法は何でもいいです。グイッとすると、これだけの長さの余裕ができます。でここに、この径に入るなんか押し込んでいくんですけど、末端はこれが結んであって、その手前にワッシャーが入ってるような形してました。でこれが中に通ってると、この辺に、どこだったかな、引っかかりがあって、この辺で止まるというような構造をしてます。それを、この玉を抜き取るために今作業をしてます。今ですね、長さここまで入ってますんで、この辺りですね、この辺りに、ワッシャーの玉が入ってます。それをこいつでグイグイグイと押して、こっちからショックケーブルを外してみたいと思います。このまま押し込めば若干ずつ動いていくんですけど、ある程度のところで止まっちゃわなければ出るんですけどね。出てくるかな。出てきそうですね。あ、出てきました。今回は簡単に出てきました。たまたままあいいか。本当はここに玉が入ってるんですけど、結び目はこんな感じで8の字に結んでありますね。次どの辺で余裕持たせるか目印にマーキングしときます。だんだん取れてきました。はい、これで抜き取ると、はい、ここに玉が残ってるはずなんで、もしもし、はい、出てきました。これですね。でさっきのこいつをほどくとバンバン抜けるんですけど、さてよいしょ。ちなみにコールマンのこのポールですけど、形が2タイプ、差し込みのところが細くなってるタイプと、どっちも細くなってないタイプですね。それが細くなってないタイプが、いっちゃいました。端から2番目に、両方とも同じ形のやつが端から2番目に入ってて、こんな感じで、構成されてます。どこまでいったかにゃん、ここまでですね。でちなみに交換したかったのはここなんで、ここがクラックが入ってます。おそらく無理にちょっと伸ばしちゃったんでしょうね。こいつを、2個1して修理に出すか、パーツだけ
取り寄せたいと思います。なので NG のやつ NG じゃないやつをここに入れて、また新品を作ります。グイッと伸ばして、ちょっと手がおぼつきませんが、よいしょ、勘弁を。で、端から2番目には同じ形のものを入れます。大丈夫なのか。で、この玉を入れて完成です。8の字結び。ギリギリ短いんでちょっとやりにくいですね。はい、ギュッギュッと引っ張って完了です。よいしょ、はい、ちゃんといけてるかな。伸びましたね。はい、完成です。